まろです。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。今日はこちらの部屋のルームツアーをしてみます。前から住んでいる隣の部屋がだいぶ手狭になってきたので、最近こちらの部屋を追加で借りまして、ここに家具を置いていく動画なんかも過去に出していますけど、その時にルームツアーをやってほしいという声もいただきましたので、今日やってみようかと思います。こちらは 6.4 畳のリビングに 1.5 畳のキッチンがついているワンルームタイプです。普段は隣の部屋で過ごしていて、あっちもワンルームタイプなんですが、リビングが向こうは12畳ぐらいありますので、こっちとはだいぶ広さも違います。こちらの部屋は書斎兼植物の育成所として使っています。インテリアの雰囲気も隣の部屋とは結構変えていて、こっちはグレーとブラックのモノトーンに、あと差し色でブルーとかゴールドとかを取り入れたような部屋にしてみました。あとこの床はもともと普通の茶色いフローリングだったんですけど、クラテツフロアというところのコンクリート調のフロアタイルを敷いています。フロアタイルの敷き方は別の動画でこちらも詳しく紹介しているので、よかったらそちらもご覧ください。概要欄にリンク貼っておきます。はい、そういったわけで今日はこちらのルームツアーをしてみます。家具とか雑貨を一つずつ紹介していきます。では行ってみましょう。まずこのキャビネット周りから紹介していきましょう。こちらのキャビネットが IKEA のベストというカスタマイズできるキャビネットです。本体のサイズとか天板とか扉とかノブとかもカスタマイズできます。僕はブラックのボディにラタン風の扉を選んで、部屋のところどころにゴールドの差し色を使ってきたかったので、ノブはこんなゴールドにしました。このベストの上にもいろいろ置いていまして、まずはこのライト、こちらもIKEA です。テールナビというライトで4000円ぐらいで買えます。このブラックとゴールドの組み合わせが非常に可愛いですよね。ダイヤルを回して調光もできます。で、隣のオブジェ、これはDIY というか IKEA のベゴオーブニングという入れ物に石を入れて作りました。この石は立川のラストで購入しました。これはクリエイティブの裏側のタカさんがこんなのやっててかっこいいなと思って真似しちゃいました。かっこいいですよね。で、その隣にはずっと使ってるマドエレンのポットポプリを置いています。鮮やかなブルーと白の組み合わせの石が入っていてとても綺麗です。で、ここにこのオイルを垂らして使います。この香りは同じくマドエレンのスピリチュエーレというのをずっと使ってます。これ数滴垂らすだけで部屋中が草原にいるような爽快な香りに包まれます。他のフレグランスにはないような独特の香りがお気に入りでずっとこれ使ってます。で、この隣の不思議な植物は金毛香っていうんですけど、ゴールデンモンキーとかゴールデンチャウチャウとか孫悟空とかいろんな可愛い呼び名があるんですけど、ここ開根部に毛が生えてるんですよね。こちらシダ植物なので湿気が大好きです。結構育てるの難しいんですけど、見た目が可愛いんで気に入って育てています。あとこのハチカバー、こちらも立川のラストで買いました。このハチカバーも内側がゴールドなので、横のオブジェとかと色も合いますね。その横にも植物、サンスベリアのロックマンというのを置いていて、で、この鉢がまた可愛くて、シモーネ・ブルースターという作家さんの鉢なんですけども、表参道のモマで購入したものです。部屋にブルーを差し色で入れてみたかったので、この鮮やかなブルーの鉢を取り入れてみたんですけど、いい感じに部屋にアクセントがつきましたね。部屋の中にはこれ以外にもブルーをあちこちで使っていて、ここにはマイトンのブルーとブラックのポスターを飾ってるのとか、あと玄関マットもマイトンのブルー系のものを敷いています。で、キャビネットに戻りまして、このブルーの鉢の隣の可愛いポット、一輪挿しですね。こちらはお友達のとみこさんのポップアップに行った時に迎え入れてきた作家のはるかさんという方の作品です。この釉薬の色合いがめちゃくちゃ可愛いんですよね。あとキャビネットの上には Bluetooth スピーカーを置いていて、これは前に案件で紹介させていただいたアンカーのサウンドコアモーション X600 ですね。このサイズの部屋にはもったいないぐらいいい音です。あとベストの横にドローワーラインを立てています。縦空間を生かしたインテリアが作れるのがいいですよね。これもネジがゴールドなので、マットブラックとゴールドをあしらった部屋の他の家具との相性もいいです。で、キャビネットの横にはちょっとしたこういうくつろぎスペースを作っています。で、この椅子は楽天で買いました。モダンデコというところのデザイナーズシェルチェアですね。これリーズナブルで見た目も可愛いんですけど、ちゃんと座り心地も良くて結構気に入っています。で、横のサイドテーブルはクリーマで一点物を買いました。この木の感じが可愛いですよね。デスクで仕事とか動画編集とかして疲れた時にコーヒー入れてここで一息つくのが落ち着くんですよね。
あ、そうだ、こっち側の壁には以前ねソニーストアで個展を君まろさんちというね写真展をやらせていただいた時の作品を2点飾ってます。この2点ですね。いい顔してますよね。あとこのガラスのボール型のペンダントライトですけど、これもね IKEA のヤーコブスビンというものです。これもねデザイン可愛いですよね。コードは別売りなんですけど、これも IKEA で合わせてもね7000円弱で揃えられるのがいいですよね。であと電球はプラススタイルのエジソン電球を使っていて、 Amazon の音声アシスタントでオンオフできるようになってます。あとここがこの部屋のメインの使い道といいますか、動画の編集をしたり仕事したりするデスクですね。デスクはニトリの N ステインデスクをずっと使っていて、これねデスクツアーとかもやってますけど、ここに LG の34インチの曲面のウルトラワイドモニターをエルゴトロのモニターアームで取り付けています。モニターアームでね浮かせているのでデスクの上がねすっきりしてますよね。さらにデスクの下にデスク周りのデバイスのケーブルをベルキンのドッキングステーションにつないで全部隠していたりとか、クラムシェルモードで使う MacBook をしまうアームバーなんかもねこの裏側に取り付けているので、デスク上にねケーブルはほとんど出ていなくて、デスクから伸びるケーブルはねこの1本だけです。これだけ出ています。このデスク周りの配線整理の方法は別の動画でも紹介しているので、気になる方はねよかったらそちら見てみてください。リンク貼っておきます。その動画で紹介してなかったのはこれですかね。 Amazon のエコードットです。でこれはねこの前のプライム感謝祭で購入しました。これでスイッチボットのハブミニ2とかプラススタイルの電球なんかをコントロールできるようにしていて、音声でエアコンとかライトとかをつけたり消したりできるようにしています。あとこのデスクチェアは一生ものと思って選んだこちらですね。岡村のコンテッサセコンダです。本当に座り心地が良くて長時間の作業でも疲れません。このチェアとかトラックボールマウスとかね動画編集がやりやすい環境をずっと模索してきましたが、今のところねこれがベストソリューションって感じですね。かなり快適に作業できてます。はい、デスク周りはこんな感じですかね。あと植物を育てている方にはねこっちも気になるんじゃないでしょうか。この植物の育成棚の方も紹介していきます。この棚はコメリの K ビルド縦横連結できるスチール棚というね折りたたみ式の棚で、植物系の YouTuber のね趣味バカ日記さんが使っていて良さそうだったので2つ購入してみました。この部屋を使い始めた時のね動画で組み立てるとこも紹介しましたが、組み立てもね非常に簡単で、あと高さ調整もねすぐにできますし、かなり丈夫なのでねこれはコスパ高い植物育成棚になるんじゃないかなと思います。すごい使い勝手が良かったので隣の部屋にもこれ追加で購入しました。寒くなってきたんでねベランダに出していた大量の植物を室内に取り込まなきゃいけなかったんですけど、このコメリの棚のおかげでねどうにかまとめておくことができました。でこの棚一番上の段にはアガベの小株とかを並べて育てています。でこの上のライトのスタンドはこれ DIY で作ってまして、前にね隣の部屋でベッドの枕元のところに頭のところにね置いてあったやつをそのまま持ってきました。でフレームをつなげてライティングレールを取り付けて、ここにハス38というところのね植物育成ライトをはめています。もうしばらくしたらねこれヘリオスに全部変えようかななんて思ってます。あとねアガベとかは風を適度に当てることが大事なので、上にキーナイスというところの自動首振りサーキュレーターをね取り付けて、これで風を送ってます。この上の段のねアガベもどんどん大きく成長してきているので、育成環境としてはね問題ないんじゃないかなと思ってます。あと下の段は天板にグリーンズインドアのパネルライトを結束バンドで取り付けていて、その下でここもねアガベの小株とかパキポディウムの実生とか胴切りしたアガベとかね置いています。この辺りのライトは全部タイマー設定していて、朝8時から夜10時まで14時間点灯するようになってます。はい、植物育成棚はこんな感じですかね。あと植物といったらこの隣の部屋で育てていたモンステラをねここに持ってきています。この子もねこちらの部屋でも葉数をちゃんと増やしてきているので一安心です。あとそうだ、この空気清浄機も紹介していきましょうか。これも IKEA なんですけど、 IKEA のフォルヌフティグっていうね空気清浄機なんですけど、これ薄型でねかなり可愛いしちゃんと空気清浄もしてくれてるようなので、しかも1万円弱なのでさすが IKEA 価格って感じでねリーズナブルで買いやすいと思います。
あとはこの時期欠かせない加湿器ですね。こちらはね、隣の部屋で使っていた象印のスチーム加湿器の EEDC50 っていうのをね、こっちに持ってきて使っています。こちらは2年前ぐらいのモデルで、今売ってるのは EEDD50 ってやつなんですけど、もともとこれを使っていたその隣の部屋には、その現行機種の EEDD50 っていうのをね、買い増しして使ってます。なのでこれ世代違いですけど、2台ありますね。旧機種も現行機種もね、機能は全く一緒なんですけども、こちらね、単体レビューもしましたが、今考えても、今売られている家庭用の加湿器だったらもうね、これ一択だと思います。めちゃめちゃおすすめです。あとここがキッチンスペースなんですけど、こっちの部屋はね、書斎なのでキッチンはほとんど使ってなくて、今のところコーヒーを入れるぐらいしか使ってないです。コンロの上にこう板を乗せて、ここにコーヒー器具をね、一式置いています。一応コマンダントとか置いたりしてるんですけど、コーヒードリップ器具を一式置いていて、あと後ろに棚を置いていて、こちらには以前案件でいただいたツインバードさんのコーヒーメーカーと、あとこの前紹介したデロンギのマグニフィカスタートですね。これめちゃめちゃいいですね。どちらもね、ほんと手軽にコーヒーとかエスプレッソが入れられるので、こっちの部屋にいるときはね、結構これらもね、使ってます。あとは山善の電気ケトルですね。僕のコーヒードリップには欠かせないこちらのね、電気ケトルも置いています。あと足元にはこれもね、案件でいただいたロボット掃除機ですね。ロボロ95プラス。この部屋の掃除は全部これに任せちゃってます。で、その横には一応ハンディワイパーを山崎実業のハンディワイパースタンドに入れて置いてるのと、あとその後ろにシャークのハンディクリーナーも一応置いています。机の上とかね、これで掃除します。あとこたつの水飲みトレーもね、ここに置いています。一応ね、下にニトリの珪藻土マットを敷いて水が垂れてもいいようにしています。はい、こんな感じですね。キッチンとか玄関周りはね、この後も物が増えるかもしれないので、今はね、あんまりまだこだわって作り込んでないですね。はい、これでだいたい紹介できましたかね。こちらのセカンドハウスはこんな感じの部屋になってます。はい、そういったわけで今日はこちらの部屋のルームツアーをしてみました。紹介した商品の一部は概要欄にもリンクを貼っておきます。貼ってないアイテムで気になるものなどありましたら、ぜひね、コメントで質問してみてください。はい、今日の動画は以上です。このチャンネルではこうしたインテリアの紹介なんかもしていますので、よろしければチャンネル登録をよろしくお願いいたします。あとベルマークも押しておいていただけたら嬉しいです。もしこの動画が良かった、参考になったと思った方は、ぜひグッドボタンもよろしくお願いいたします。本日も動画をご視聴いただきありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。